聖霊との皆によってする兄弟の皆さん、クリスマスの翌日ですから、私たちはイエス様のご降誕の神秘を続けて黙想することにいたしましょう。昨日は一体なぜイエス様が幼子の姿をとってお生まれになったのか。それは私たちからの愛を求めるためだった。そして私たちを、許すために、許そうとするがために、この世にやってきたということを黙想しました。この私たちを許そうとするためにやってきた天使は幼子の姿をとったばかりではありませんでした。奴隷の姿をも私たちに見せて、あたかもしもべであるかのように、あたかも奴隷であるかのように、従えるものであるかのようになってきました。そしてそのことを黙想して、今日は聖ステファノと、そしてマリア様の土曜日ですから、2つの戦前の決心を立てることにいたしましょう。昨日クリスマスを終わってから病気の人の方のお見舞いに行きました。そのお見舞いの帰りに中国の漢字の話が出て、占いを古代中国の人が占いをするために、多くの人が占いをするために生贄となって捧げられたという話を聞きました。確かに思ってみると、世界各地で悪魔は大体恐ろしい形相をした像を作らせて、あるいは火の燃えている赤い顔、全身が赤い怒ったようなものすごい形相の恐ろしい姿の神々の姿をとって、あるいは恐ろしい獣であるかのような、ライオンと虎とヒョウとものすごい形相の怒った顔、あるいは象のような、あるいは猿のような、おかしい、格好をした、あるいは恐ろしい、あるいはおどろおどろしい、姿をして人々に自分の命令に従うように、あるいは自分に犠牲を捧げるように、人身獄を捧げるように、さもなければ恐ろしい呪いがかかるぞと言って脅したり、あるいはメキシコのアステカのように、人の心臓を、捧げなければ太陽が止まってしまうぞと脅したり、多くの人々の命と生きている人々の血をすすって、そして人々は恐怖のと恐ろしさのあまりに、生きていました。でも誠の天使様はそうではありませんでした。私たちから恐れを、恐怖をのではなく、呼び起こすのではなく、むしろ私は使えられるためではなく、使えるためにやってきた。お生まれになったその当時、その時、イエス様は、誠の天使様はくるまれて、布に包められて、手足も動かせることできずに、それが印であると天使から言われた通り、くるまって布に包まれて、身動きもできない形でお生まれになりました。イエス様は被造物であるマリア様とヨゼフ様のもとに30年間従順に過ごしました。この全地宇宙を作った天使たちが従順に従うその天使様、王の王である天使、何も不足のない、何も幸せに欠けるところがない、無限に幸福である天使、もうその喜びにこれ以上の喜びはないという、そして全てのものはその元に従っている天使、この全知全能の永遠の無限の至福の天使がヨゼフ様のもとにお掃除をしたり、水を汲んだり、働いたり、額に汗を流して重いものを持ったり、
労働をして、そして貧しい賃金でようやく口に乗りして、そしてお腹を空かして寒い冬、暑い夏、そして、人からは貧乏人だ、あるいは薄汚いなどと言われながら生活した店主。最後にはしもべの最も極悪人のしもべとして十字架につけられて、私たちのために自分の恩知を流されて、そして私たちに全てを与え尽くしたしもべとして、天使でありながら奴隷の姿を、天使であるということを固守せよず、奴隷の姿をとって十字架に至るまで、十字架の死に至るまで従順でおられた、従うものでおられたイエス様。そういう形で、そういう奴隷として従うものとしてお生まれになりました。これを見ると、私たちにとって本当の自由とは何かとよく理解させてくれます。本当の自由というのは、天使を愛する自由であって、真理を信じる自由であって、善を選ぶ自由であって、何でも悪でも悪いことでも好きな勝手にする自由ではありません。本当の自由というのは、この世からの被造物への愛着からの自由であって、天使に対して従順である自由である。天使以外のものに愛着を持つものは本当の自由ではなくて、これは隷属状態への始めだ。悪魔にと自分に対する隷属の始まりだということを教えてくれます。このイエス様は私たちにそこまで、王の王であるにもかかわらず、このようなしもべとしもべの状態で私たちにお生まれになった。一体私たちのどこをそんなに大切に思ってくださったのでしょうか。私たちにとって何か主の目のお目にかかる良いものがあったのでしょうか。どうして主はそこまでも私たちのためにやってくださるのでしょうか。天主は私たちをただ無償に愛するがために全てを投げ打って、私たちの愛を勝ち取ろうとしもべの姿さえも捉えたのでした。それにもかかわらず、私たちは天使のしもべとなろうとせずに、悪魔のからの要求にははいはいとよく従い、そして天使のからの命令にはどれほど多く嫌だ、嫌いだと言ってきたことでしょうか。イエス様は私を愛するがためにこのようにしもべとなってくださったのに、私たちはイエス様のしもべとなることを何度嫌がったことでしょうか。では今日どのような決心を取ったらよいでしょうか。まずマリア様は私たちに良い模範を調べて見せてくださっています。天使がやってきて、あなたは苦しみますよ、あなたは選ばれました、世の救いに協力してください、天使のオンハートになってくださいと言われたとき、我は主のしもべなり、仰せのごとく我になりなし。私は天使様の奴隷、はしためであります。どうぞ私を自由に使ってください、私を道具として使ってくださいと答えられました。私たちもマリア様の御取り次ぎによって、今後は今からマリア様のように、マリア様の御取り次ぎによって天使様のしもべとして良き道具としてなりますように、天主の御胸をいつも果たすことができますように、天主のイエス様の真似をすることができますように、イエス様のにますます似通ったものとなることができますように、
イエス様は十字架の死に至るまで従順であられました。ですから私たちも十字架を、私たちの日々に与えられる十字架をよく担うことができますようにお祈りいたしましょう。第2に、聖ステファノはこの神秘をよく理解していました。イエス様のご降誕の後にすぐその直後に天国に生まれた聖ステファノは、その死の直後、聖書によれば、聖霊に満ちていたと書かれています。そしてその死の直後にはイエス様が父の御右に立っておられるのを天が開けている、見ています。そこでイエス様の誠の救い主であるということを述べて、誰もその、ステファノに反論することができる者はいませんでした。そしてついにイエス様が誠の天使だ、天使の右に立っておられるというのは本当の天使だということを言ったので、このようなステファノを生かしておくことはできない、石殺しにしようとしました。そして人々は自分の服を邪魔になるので、サウロの将来改心するパウロの足元に置いてステファノに石を投げます。石を打ちながら、打たれながら、彼らの罪を負わせないでください。イエス様と全く同じ許しの言葉を述べて、そして彼らの罪のためにイエス様のしもべとして殉教していきました。願わくは私たちもステファノのように、私たちに悪をするような人、あるいは悪口を言うような人々のためにお祈りいたしましょう。そしてその方々の改心のためにお祈りしましょう。天使を彼らに罪を負わせないでください。どうぞ彼らをお許しくださいと、ひたすらにイエス様の習うしもべとなることができますよ。聖ステファノの祈りによって、この祈りによってサウロは改心する恵みを受けたと言われています。願わくは私たちの祈りによって、あるいは許しによって、あるいは、私たちの拙い犠牲が読みせられて、マリア様の御手によって読みせられて、願わくは多くの方々がイエス・キリスト様を信じるお恵みを与えられますように、改心の恵みが与えられますように、そしてイエス様をますます多くの人々が愛して、そしてイエス様のようになりますように、そして天国にイエス様の恵みによって天使の異なり天国に永遠の福楽を得ることができますように、マリア様と聖ステファノの本当に次を持って